しょ。どこのドイツかわからんが、敵であれば倒すだけだ。手合わせするとなれば、俺の修行の成果を確かめるのにもちょうどよかろう。地球人でこれほどの強いパワーを持つやつ、以前の天下一武道会に出ていたやつらか。ふん、雑魚がいるようだな。いつでもいいぜ、かかってこい。玉ごときでは俺は倒せんぞ。おい。え？おい。年輪を感じさせる巨大さだな。雑魚がいるようだな。雑魚がいるようだ。すぐに片付けてやる。
ごときでは俺は倒せんぞ。Sí, ¿tú crees? Tu anciano es mucho más fuerte. Piccolo か。俺が感じたパワーの源は貴様か。俺の接近にも気づいていたと見える。雑魚なりに期待。随分な物言いだな。俺は貴様を信用したわけじゃない。いつか倒さねばだったらそれが今でもいいだろう。ほう、貴様に俺が倒せるのか。俺は神様の下で修行をした。そういうことか。そしてその仕上げとして強者と戦い修行の成果を試すように言われ地上に戻ったが、貴様が相手ならちょうどいい。俺の力を見せてやる。面白い。退屈していたと相手をしてやろう。貴様は天下一武道会で孫と戦っていたな。そうだ。だがあの時の俺では孫の本気を引き出すことすらできなかった。では今がどれほどの力なのか見せてもらおうか。どうした。俺の本気を下してみろ。行くぞ。多少はやるようだが、その程度か。まだ俺には足りないものがある。これくらいにしておくか。思ったよりやるな。玉よけくらいにはなりそうだ。せいぜい修行に励むことだな。この野郎、一押しに乗っていられるのも今必ず貴様を倒してやるからな。やってみろ。そろそろあのガキの様子を見に行くか。いい加減甘さが抜けているといいが。おお、なんというパワーだ。それ以前にくたばっているかもしれんがな。雑魚がいるようだな。いつでもいいぜ、かかってこい。玉ごときでは俺は倒せんぞ。
チェイとはっいやこれは凄まじい木の塊だ。ほっていやほっ雑魚がいるようだな。すぐに片付けて。チェイトチェイテテ卵ごときでは俺は倒せんぞ。雑魚がいるようだな。いつでもいいぜ、かかってこい。その程度だったか。雑魚がいるようだな。神のところになど用はない。そっちに用はないな。先に片付けねばならんことがある。神のところになど用はない。そっちに用はないな。雑魚がいるようだな。いつでもいいぜ、かかってこい。
程度だったか。おい。貴様。おい。あ。おい。
やれやれ。いや、Rồi. Ven aquí. Ven. Oi. ルグ。おい。
何？いいだろう。おい。当たり前だ ¡Ay! Los culos. ¿Qué estás haciendo? Silencio. ¿早く行かねばな。¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Ah? Chiquito. ¿Qué estás haciendo? ¿Eh? ¿Qué haces? うん。あそこか。Aquí. なんとかくたばってなかったようだな。一方その頃、孫悟空は海王様に会うべく蛇の道をひたすら走り続けていたが、ついに目的の地にたどり着いたのであった。めいったな。この調子じゃ海王様っちゅうのに会う目に1年過ぎちまうぞ。はあ、尻尾だ。やった、ついたぞ。あれなんもねえ。なんか丸いんが上に浮かんでっぞ。あそこに海王様がいんだ。やったー、やっぱりだ、うちがある。
ここに海王様がいんのか？おめははい。海洋じゃ。お前緊張して聞いていなかったな。しょうがないやつだ。違うシャレをサービスしてやろう。もしもし。あれ、誰も電話に電話。最高。何？お前何しにここに来た？ほら、海王様に修行してもらおうと思って。とっとと帰れ。シャレのわからんやつに修行などしてやるもんか。そりゃねえよ。頼むよ海王様。そこまで言うならテストしてやろう。このギャグの天才であるこの海王様を。オラがシャレをか？トンが吹っ飛んだ。笑った。海王様が笑ったぞ。くそー、お前ただもんじゃないな。教えてやるぞ、最高のギャグを。ギャグはいいからさ、武術を教えてくれよ。なんだ武術か。それを最初に言わんかい。どれ、今の力を見せてみろ。お前がどれほどのやつか見てやろう。よし、わかった。ここまでのやつとは。いいだろう、修行をしてやろう。こいつなら極められるかもしれん。海王剣を、そしてあの必殺技を。パクパキ。覚悟を決めろ。ピッコロさんは僕の師匠。
うしようかな。やっぱりこの辺で恐竜の狩りかな。あいつら暴れん坊だから気をつけなくちゃ。Pasando, chico. Hola.リンゴ一つ自分で取れずに泣いていたガキが少しはマシになったようだな。僕、ここに置いていったおじさん。俺はピッコロだ。覚えておけ。ピッコロさん。お父さんが昔戦ったことがあるって言ってたあのピッコロさん。少しは父親から俺のことを聞いていたか。ならば俺の恐ろしさも聞いているだろうな。確か昔はピッコロ大魔王っていう悪いやつだったって。では本格的にしごいてやるとするか。よし、そうだ。木のコントロールができ始めた。浮かれていられるのも今のうちだ。本当の戦い方を教えてやる。準備ができたら俺のところへ来るんだ。念のため言っておくが逃げるなよ。いいな。なんとか飛べるようになれたけど、ピッコロさんと手合わせか。ちょっと怖いな。僕でもなんとか勝てそう。お前なんか僕がやっつけてやる。ピッコロさんもっと優しければいいのに。このままじゃ死んじゃうよ僕。僕でもなんとか勝てそう。最
くぞ。どうだ。まずい。Ah, Lol.すまんな。はあ。やれやれじゃわい。あれ？そうじゃ。ありがとうございます。うわば。なんと。さらばじゃ。おお。
どうしよう。修行した方がいいかな。僕でもなんとか勝てそう。逃げずに来たな。始めるぞ。さっさと構えろ。はい。見るのではない、感じるんだ。どうしたらいいか考えろ。そして動け。チェイスチャあったまらあとたった6ヶ月しかないんだぞ。体がクタクタだ。もうこれ以上は動けないよ。うわっ行くわ。今日はこれくらいにしてやろう。やっと終わった。この半年で泣き虫だけはなんとか治ったようだな。ねえ、ピッコロさんは昔お父さんと戦ったんでしょ？まだ戦いは終わっていない。サイヤ人を倒したら次は貴様の父の番だ。でもお父さん言ってたよ。生まれ変わったピッコロさんは前みたいにむちゃくちゃ悪い人じゃないみたいだって。僕もちょっとそう思う。お母さんやおじいちゃんは怖がってたけどね。くだらんことを言ってないでさっさと寝てしまえ。明日はこんな優しいしごきじゃないぞ。クソったれが。よし、いいぞカイオ様。このオーレンガの超スピードを見事捉え、元気玉を使いこなしてみろ。そりゃHola, buenas, ¿qué pasa? おお、あっさりとまあ見事だ孫悟空。苦労したもん。何度もくどく言うようだが、元気玉は全てのものからあらゆるエネルギーをほんの少しずつ分けてもらい、それを集合して放つ技。
下手をすれば守るべき自分の星ですら破壊してしまいかねんとんでもないパワーがある。どうしようもなくなった時にのみ一発だけ使うことを許す。思った通りのすごいやつじゃ。こいつなら修行を耐えきれるかもしれん。休んでる暇はないぞ。食事と睡眠以外はこの俺との戦いだ。覚悟。でも少しくらい。甘ったれるな。死にたくなければもっと強くなるしかないんだぞ。わかってるけど。くだらんことを言う暇があるなら戦え。ひとまず飯だ。続きはそれからだ。食べる時と寝る時以外ずっと修行ばかりやってたら、それに僕なんかがお父さんやピッコロさん。そうだ、どうせならこのまま家に帰るよ。よーし、ちょっと食べ物を探してこようかな。ピッコロさんの方が断然強いよ。あんなに修行しても僕ボロボロになっちゃうし、僕なんか邪魔なだけだよね。Bueno, vamos a dejar el directo aquí, gente. Luego más tarde seguiré.